皆さんこんばんは。ロンドンの牛こと牛戸です。今日はロンドンヒースロー空港ターミナル2に来ております。ターミナル2はスターアライアンス専用ということで、アナとかこちら利用になるんですが、私は新鮮航空利用で今日はハノイに飛びます。最終目的地はラオスなんですが、ラオス行きの直行便はありません。経由便でも結構割高感があるので、とりあえずハノイ往復を取って、そこから陸路でラオスに入ります。4年ぶりに初めて訪れる国に行きます。74カ国目、楽しみです。はい、無事出国を終えました。ただいま17時51分、チェックインカウンターが開いたのが17時20分で、結構混んでたんですが、35分には終わって、10分で抜けて、それで今免税店のあるところに入ってきました。いやー、まず3時間半、何しましょう。はい、今日のフライトはですね、 ZH9068 新鮮航空です。これで新鮮に飛んで、そして乗り換えてハノイに行きます。去年中国東方航空を利用して、早い、安い、サービス悪くないということで、また安かったのでハノイ行きのフライトを取ったんですが、中国東方航空の場合は席の予約ができたんですね。オンラインチェックはできなかったんですけど、ところが今回この新鮮航空は席の予約もできませんでした。オンラインチェックも全然ダメ。新鮮航空いろんなところに電話しても出ない。エージェントに電話したら4時間前にチェックインカウンターがあって、4時間前に行けたということで、今日は随分早く来たんですが、通路際の席が欲しかったんですが、チェックインしてみると通路際の席に最初からなってたようです。なんと席の番号が11の C、 エコノミーですからね、ビジネスクラスがほとんどないということですね。で、あともう一つ驚いたのは、乗り継ぎハノイ行きが国際線なのに、一旦入国してチェックインし直してくれって言われました。どうなるんでしょう。楽しみといえば楽しみです。ということで、今回のビデオは新鮮航空、新鮮経由でハノイまで、こちらをお届けしたいと思います。前回利用した中国東方航空同様、ロシアの上空が飛びますから日本に行くよりも早いです。新鮮場合の飛行時間は11時間25分です。機内食全然悪くないです。中国東方航空はビールしかありませんでしたが、新鮮航空は嬉しいことにワインもありました。そして中国東方航空はいつも食べ終わってからパンが出てきたんですが、ちゃんと最初からパンがついてきました。途中食事と食事の間にボトルの水が。パンダで有名なチェンドゥ、成都市に近いところで2回目の食事のサービスがこちらです。ハリウッド映画はほとんどありませんが、中国語と外国語映画が充実しているので、普段まず選ばないなかなか面白い映画を見ることができました。新鮮空港到着でございます。再チェックインしないといけないので、前回上海で利用した24時間ビザフリートランジットというのを利用することになります。というわけで、とりあえず入国の方へ向かい、ビザフリートランジット用のカードを記入。こちらですね。もう1枚は通常入国用のカードです。指紋登録の必要もなく、24から144ビザフリートランスファーというサイン、こちらを持っていきます。ところが新鮮航空のスタッフがいて、何やらチェックをしてます。ガッツァスマルモーニングです。スマルモーニング牛ぞ。あ、いや、イエスイエスイエス、ガスミー。はい、パスポート回収されました。みんな乗り換え乗客の名前とかプリントアウトしてあって、一人一人それをチェックしてるみたいですから、ここで待ってって言われたんで、多分みんな揃ってから
移動させられるんじゃないかと思います。まあ、すごいですね。はい、こんな感じです。びっくり。一旦入国カード書いて、カウンターに並んだ人もみんなこっちに戻されてます。カウンターに戻ってきてとか、こんな感じで全部パスポート集めてるんですね。これはすごいことになってますね。サドルフェボー UK ナショナリティ UK ブリッシュ。結局何をチェックしたのか随分足止めされたんですが、そのままパスポートとビザフリー入国カードを返されて、各自で入国し、そしてチェックインということになりました。チェックインは4階です。エスカレーターがないので一見戸惑いますが、真ん前のインフォメーションのお兄さんに聞いてエレベーターで上がりました。0時5分の雰囲気いい、一応チェックインできるはずです。うわ、並んでる。はい、終わりました。7時5分、2時間10分です。チェックイン終わるまでたっぷり時間があるので、一応今回は、空港探検と、あと無印のなんかいいとこがあるらしいので、そちらを探検できればと思ってます。いやー、横も長いし縦も長い。探検しています。中国はコロナ後旅行が再開されて間もないので、まだまだお店が閉まってます。38円。こちらにはスターバックスとその横に担々麺屋さん、そしてケンタッキーしかありませんでした。こんなとこプライオリティチェックイン全然やらない。そしてシャオミのお店が安いかな。国内線は結構いますけど、国際線いませんね、ほとんど。機械も2個しか動かしてない。おお、こっちは結構、あーでもやっぱりしまってますね。結構まあ空いてますけど、こちらの2階はフードコートになってました。これは自分で食べたいものの材料を選んで最後料理してもらうというスタイルですね。はい、こちらはヤムチャ。そして、あ、こっちも同じスタイルですね。食べたいものを選んで料理してもらう。はい、はい、今空港のインフォメーションに行ったら、若い女性が Wi-Fi につなげてくれたんですが、あ、これですね、深セン空港の Wi-Fi パスワードをくれるやつ、これみたいですね。 Wi-Fi 動いた。パスポート、お願いします。出ました。取り上げます。出てきた、アライバルは国際線に比べると結構にぎわってます。またケンタッキー。セブンイレブンはこっちにもあるし、あっちにもあります。すごいですね、アメリカ大好き中国人。真ん前の短い連絡通路を抜けると地下鉄乗り場などへ行けます。おお、すごいな。無印ありましたね。ここで無印ラウンジのこと聞いてみます。あら、やっぱり無地がデザインしてるラウンジはターミナル本体にあるみたいですね。まあいいや、ちょっと見学。あ、こっちでも Wi-Fi。 無印のラウンジ、インフォメーションセンター3カ所で聞いたんですけど、
結局みんな分からなかったんですが、3カ所目の女性が中だろうというふうに言ってます。ということで担々麺食べたら中に入って探してみたいと思います。でも国内線かもしれないですね。うわー、なんかすごいのが来ました。スパイシーって言われたんでお願いします。超辛そう。なんかデザートっぽいですねこれ。はい、超辛そうです。これがスープ。食べ終わったらこんなもんが残ります。すごいな。洗い物の後美味しい。はい、ごちそうさまでした。口直しのデザートまでついて34元、約680円。出国の機会が1個しか入ってないです。はい、やっぱり空いてないです。外で食べたり買ったりした方がいいですね。ハノイ、川地と書いてハノイ。川に挟まれた町だそうです。ハノイまでのフライトは2時間弱となります。はい、エンターテインメントシステムも電源も何もないです。シンプルな昔の国内線みたいな。早い、まだ離陸してないのにもうサンドイッチとか出てきました。こんな感じのバッグになんかサンドイッチっぽいものとバナナが入ってます。お水も最初からあるんですね。飛んだらすぐ寝れるということですか。See you on your next train. 到着です。なんと夜中の1時過ぎ。ベトナムはビザうるさくないです。日本人は45日までビザ必要ありません。1時間かかんなかったですね。何のチェックもなく入国できました。朝の2時、ハノイ空港のもうデパーチャーラウンジです。ガラガラ。2時の福岡行きなんてのがありますけど、基本的に夜中の便はもうほとんどなし。デパーチャーラウンジの上のレス、いわゆるレストラン街みたいなところ、時間帯があって人はいないのが分かるんですけど、基本的にやっぱりコロナの影響か空いてないですね。閉まってます。閉まってるっていうかお店がない。空いてるのは1軒、多分昼間だったら3軒営業してるのかな。荷物一時預かり所も閉まってます。探検してちょっと遅くなりましたが、カプセルホテルみたいのがあるのでここでガツッと2時間出てホーチミン散策に備えます。料金はシングル2時間約2400円からです。はい、シングルなかったんでツイン買いちゃいました。はい、キーカード。はい、お菓子もただつってました。はい、テレビまでついてます。ではここで一休みしてハノイに向かいます。よいしょっと。 USB がないんでガラッパつかないとダメですね。めんどくさい。うちは使ったら扇風機までついてます。うん、はい、しっかりしたことですね。帰りの便では深センの電気屋さん街を見学するつもりで、わざと8時間半も乗り継ぎのある便を取ったんですが、チェックインの際スルーでチェックインできました。ロンドンまで。ただし
なんと入国できなかったんですね。いろいろあるもんです。そちらの方は今回の旅行最後の動画でお届けしたいと思います。